はいどうも、ビバです。先日公開した小型水槽の卵巣駆除の動画、ご視聴ありがとうございました。その動画のコメント欄でとっても気になる情報をいただきました。ラムズホーンが卵巣を食べます。この真相を確かめるべく、前回の動画でも使った100均の小型計量カップに卵巣とラムズホーンを入れて、本当に卵巣を食べるのかを動画で長時間撮影することにしました。ただ食べなかった場合は天井なしの撮影になってしまうので、最長でも24時間として観察しやすいように真上から定点撮影を行います。
はい、いかがだったでしょうか。ラムズホーンが卵巣を食べるという情報をいただいて、10ml ほどの飼育水に卵巣のかけらとラムズホーンを1匹入れて4時間観察。結果、卵巣のかけらはすべて消え去りました。検証前は、剥がれやすい卵巣がラムズホーンに剥がされて小さく固まるだけではとも考えたんですが、実際に検証してみると卵巣を食べているような仕草と、その後カップ内に卵巣のかけらが見当たらないことを踏まえて、実際にラムズホーンが卵巣を食べたのかなと考えています。ただし、実際の水槽内にはラムズホーンの餌となる苔とか飼育魚の残餌があるので、卵巣は後回しになって、環境によってはラムズホーンを入れたのに卵巣が減らないとなるかもしれません。今回の検証でも卵巣よりも先にカップ内のデトリタスを先に食べたようで、撮影開始時と折り返し時を比べると卵巣は残ったままなのにカップ内の汚れだけがきれいになっているのがわかります。このことから積極的に卵巣を食べるわけではないけど一応食べるというレベルかなと感じました。そんなわけでラムズホーンでどのくらい卵巣をなくせますかという質問にはお答えできませんのでご了承ください。検証環境としては見ての通りラムズホーン1匹と卵巣があればできるので、気になる方はぜひご自身で試してみてください。検証結果を SNS とかにシェアしてみると、それを見て助かる方がいるかもしれません。注意点としては、ラムズホーンも卵巣と並ぶ水槽の厄介者と呼ぶ人もいます。水槽内で繁殖した際は駆逐が難しいので、導入の際は慎重に検討してください。他にも前回の動画のコメント欄では、オキシドールを使うとソイルが崩れるというコメントもいただきました。こちらは過去に検証動画を出していますので、興味があればそちらもご覧ください。というわけで今回の動画は以上です。前回の動画でコメントいただいた方ありがとうございました。今後もこういった面白い検証動画を出せていければなと思いますので、よければチャンネル登録、グッドボタン、ハイプ等いただけると動画制作の励みになります。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。